でなくちょっと前、イエス安全法制守ろう日本戦争させない大行進という安全安保法案大賛成のデモ行進に参加してまいりました。なんとその大行進は約1000名弱の団体が行進を約1時間したわけですが、ニコニコの生中継ありますね。ニコ生中継において1万6000人もの人が見てくれていました。皆さん本当にありがとうございます。マスコミでは戦争法案反対とか安保法制は国民が反対してるなんて言いますが、嘘ばっかりでしたので、本当に多くの沿道の方から手を振っていただき、国を守るために、日本を守るために、そして自分たちの大切な誰かを守るために平和安全法制は必要だという真っ当な感覚の日本国民の方々がたくさん手を振ってくださいました。私は本当に嬉しかったですし、そして何より若い女性も、そして老若男女、どんな方たちでもこのデモ行進をニコニコ受け入れてくださったことでございます。そうなんです。今日本が一国で自分の国を守ることができないから、先進国が共同で集団的自衛権を発令し、それぞれの国を守っているというのが現状ですね。今皆様の周りにチラシを配っているスタッフの方がいますけれども、このチラシには現在石油や原油、こういったエネルギーが船でどれだけ運ばれているのか、そういうデータも出ていますし、中国がその海の道、シーレーンをどれだけ阻害しようとしているのか、勝手に尖閣諸島沖に日本との約束を保護にして12機もの掘削機を出してガスを掘ると言って12機ものですよ、大きな下からガスを取る掘削機を作っているという状況があるのをご存知ですか？はっきり言ってそこにはそんなにガスがないんです。つまりこれは掘削する以外に目的を持った施設備だということになりますよね。日本の周りでは昨日も尖閣諸島には中国の公船が3機も領海侵犯をしてきました。ご存知の通り、今月はメドベージェフ大統領もメドベージェフ大統領も択捉島、我が日本の国である北方領土にも上陸をしていました。上陸をしてしまいました。日本は当然政府は抗議をいたしましたけども、ロシアはそのようにして日本の領土に入ってますし、韓国はご存知の通り竹島を不法占領しています。尖閣諸島沖は今言いました中国が掘削機を立ててるんですね。領海領空侵犯も激しいです。10年前の10倍も中国は領海領空侵犯しているんですよ。これでいて今私たちの前に演説をしていた団体はこんなことを言っていました。日本は今どこからも攻められていないのに、安倍首相は戦争法案を作って抑止力なんて嘘を言って戦争を本当はするために何にも起こってないのに、そんな嘘をついてるなって言っていました。バカを言うんじゃありませんと私は言いたいです。感情論ではなくて現実を見てしっかりと私たちも判断していかないと、本当に今石垣島の私の友達も中国の公船がいっぱい来て漁業ができないと言ってます。現実にたくさんの船が尖閣諸島に行くことによって中国の既成事実を国際的で認めさせるというような運動があります。今日本は攻められているのですか、攻められてないのですかと言ったら、私が申し上げたこの現状を見て何もされない平和な国でいるかどうか、皆さ
違いますね。状況が変わってきているんです。ですから時代に合った形で法整備をしていって、隙間のない安全な日本を作るために安倍首相はそれでも最低限3原則という足かけをしっかりとつけて、閣議決定もしなければブロック行使なんかできないようになってますから、ちゃんとそういう要件をつけていきながら、でも何かがあった時には日本を守れるように法整備をするというのが平和のために作られる平和安全法制なんだと思います。私も2人の子供のお母さんですけども、昨日ある会合で私にこう言った人がいます。僕はね、たとえ日本は70年間平和だったんだから、それは憲法9条という憲法で平和だったんだから、このまま憲法で守られるんじゃないかという人がいました。全くそんなことはありません。この日本の平和は憲法で守られているのではなくて、日米同盟があって米軍がしっかりと守ってくれるというこの状況と、日本が必死で日本国民が、私たちのおじいちゃんおばあちゃん、先人たちが一生懸命働いた経済力を持った外交力でこの平和が築き上げられてたんです。皆さん冷静に考えてください。憲法は国を守っていれません。憲法だけで守れないから法整備をして国際外交上でしっかりとこの国は何かがあったら起きますよと、そういう抑止力を持つことで対等に国際社会で政治を行って、その下で私たちは自由民主主義にのっとって自分の個性を生かして自分の人生を他の人のために何か尽くしながら生き切る、こういうことが行われているんですよね。今この日本に必要なのは、子どもたちを守るために、平和な国を作っていくために、他の国から侵されないようにしっかりと抑止力を持って準備をする、これが必要なんだと言っているんであります。徴兵制なんかには絶対になりません。もちろん憲法18条という憲法で徴兵制禁止されているというのもありますけども、何よりも今一国で徴兵制を引いて自分の国を守っている国、もしどこかと言われたら先進国において言えばスイス、これは永世中立国で集団的自衛権を持っていないので、自分の国は自分の国民で守るしかないんです。ここはスイスは徴兵制を引いてます。もう一つどこがありますかと言われたら北朝鮮です。北朝鮮は周りに同じ価値観を持つ国がありませんから、一党独裁国で暴走してますから、どこの国とも連携が取れないがために自分の国は自分で守るしかない。だから徴兵制を引いてるんです。さて日本はどうですか。たくさんの国際貢献をして多くの仲間の国があって、それをさらに強固にするために安倍首相はこの3年間で50カ国も訪問し、きちっとした連携をとって集団的自衛権をしっかりと組むことができる信頼関係を持っている、こういった国なんです。日本はそういった国であるということと同時に、サンフランシスコ講和条約でも集団的自衛権が認められてますし、国連憲章でこの先進国には集団的自衛権行使することを許されている、こういう中で私たちが今しっかりと政府を後押しして日本をもっと平和にしてくださいと、そうお願いするならば、ぜひこの平和安全法制を共に応援して進めていかなければいけないと思うんで、皆さんどうですか。安保反対とか戦争法案とか簡単ですよね、言うのって。本当にこんなに簡単な言葉で日本が守れるんだったらやってみてくださいって言うんです。イスラム国で2人の日本人が、もう本当に残念ながら2人の日本人が亡くなりました。殺されました。
憲法9条というものがあるにもかかわらずです。なんでですか？憲法9条あるのにこういうことが起こるんですか？憲法9条をイスラム国の人が守ってくれて、本当に同じ価値観でしっかりと対等に渡り合えるんだったら、私も憲法9条を信奉します。でもやっぱり第1項の戦争をしませんというところは本当に賛同します。しかしながら戦争しないこの国をね、守るときに戦力不保持なんて言って第2項、これ矛盾してるんですよね。そういった中で憲法を変えない中で最大限日本を守るために改正するのがこの平和安全法制なんです。ぜひ皆さんどうかお耳を傾けていただき、チラシをぜひ受け取っていただきまして、この日本を守るために平和安全法制を賛成して皆さんで応援してまいりましょう。ぜひこの日本、子どもを守るための平和安全法制、ご理解をいただけますと幸いです。本日は東京都狛江市議会議員辻村智子より一言皆様にメッセージをお届けさせていただきます。